この動画では Mac とか Windows に比較して格安で購入できる Chromebook を購入検討している方がきっと気になるであろう、もし Microsoft Office が使いたくなったらどうするんだろうという心配や不安を解消するために、別音ソフトを使って3つの事例を実際に検証していきたいと思っています。で、その別のソフトというのが Google 純正の Google ドキュメントというソフトなんですけど、僕実はそもそも Microsoft Office よりも Google ドキュメントの方がよっぽど気に入って使ってきています。ということで、実際の検証に移る前に、まず最初に僕がなんで Microsoft Office よりも Google ドキュメントを気に入っているのかという理由を5つご紹介していきます。後半に事例の検証をしていきますので、よろしかったら最後までお付き合いください。ということで、こんにちは、レオです。普段はこのチャンネルでは生産性が向上しそうなガジェットの紹介とか考え方のご紹介をしています。今日の動画もまさにそんなようなテーマにつながると思うんですけれども、よろしかったらチャンネル登録して今後の動画もチェックしてください。ということでね、早速本題に入っていきたいと思うんですけれども、 Chromebook 格安でいいですよね。僕も手元にあります。で、この Chromebook の購入を検討される方がちょっと気になるのが、でもブラウザしか使えない、あるいは Android のアプリしか使えないんでしょうと、Microsoft Office が使いたくなったらどうしたらいいんだろうみたいな疑問不安なんじゃないかなと思うんですね。でも僕に言わせればね、これひとまずこれ個人購入するとして、プライベートのことに絞ったら、プライベートでやるタスクなんて、Office が必要だとしてもほとんど Google ドキュメントがあればこと足りる。むしろ Google ドキュメントの方がいいんじゃないかというふうに思うぐらい、Google ドキュメントを僕は押してます。5年ぐらい前にカナダで仕事を始めたタイミングから、カナダの会社は Google ドキュメントをMicrosoft Office みたいに使ってました。もうメインのオフィスアプリケーションが Google ドキュメントでした。それぐらい仕事、僕に関しては仕事でも Google ドキュメントを使い続けてきているので、そんな僕が Microsoft Office よりも Google ドキュメントの方がいいよっていうふうに思ってる理由が5つあるので、ちょっとご紹介していきたいと思います。まず一つ目の理由が、必要十分だからということですね。個人的にはこれまでの経験上、Microsoft Office との互換性で問題に感じたことがないですし、よっぽど高度な機能を除いたら Microsoft Office でできることは Google のドキュメントでもできます。なのでこれが一つ目、必要十分だからという理由で、二つ目の理由が、 Google ドキュメントの中でも特にスプレッドシート、マイクロソフトでいうところの Excel ですね。この表計算ソフトでいうと Google ドキュメントの方が使いやすい関数というか、 Google ドキュメントでしか使えない関数すらあるんですよ。だからブラウザを通して使えるっていう、そのもともとインターネット上にある Google ドキュメントの方がよっぽど使いやすいっていう場合すらあります。例えば関数でイコール Google Translate カッコなんとかっていう風にすると自動翻訳してくれる機能があったりします。あとは、イコールイメージカッコっていう風にすると、ウェブ上にあるサーバー上にある画像データを直接引用してきて貼り付けたりすることもできます。非常にここら辺が便利な関数なので、Microsoft Excel よりもよほどいいと思っています。で、3つ目の理由が、動作の軽量さですね。これまで Google ドキュメントを使っていて重いと感じたことが一度もありません。しかもね、僕は基本的には Mac ユーザーなんですけれども、 Mac 向けの Microsoft Office って一向に改善されません。後回しになるのは分かるんですけれども、ずっとなんか使いづらいし、変なアニメーションが切れないし、使いづらい部分が多いんですけれども、それに比べたらよっぽど Google のドキュメントの方が軽量で軽くサクサク使えるっていうメリットがあります。で、4つ目の好きな理由が、 Google ドキュメントは誰かと共有しながら使えるっていうところも大きいです。ちょこちょこ言いながらちゃんと説明してなかったんですけども、 Google ドキュメントっていうのは大前提としてブラウザ上で動くソフトです。対して Microsoft Office は、ブラウザ上で動くバージョンもあるけれども、基本的にみんながイメージしてるのはオフラインにダウンロードしてソフトウェアを使うっていうバージョンです。で、それで比べると、共有性っていうのはもともとインターネット上にあるものをいじっていく方がよっぽどみんなと一緒に、同時進行で作業をしやすいというメリットがあります。で、最後5つ目が価格ですね。で、Microsoft Office は有料です。今だと Microsoft 365 Personal っていうサブスクリプションをやんなきゃいけないんですけど、これ年間で 12,984円します。対して Google ドキュメントだったら無料です。なので、特に、機密性の高いものだったら
有料で払ってなんかするとかもありえるんですけれども、個人で使うようななんかプライベートのドキュメントぐらいだったら何もその Google ドキュメントで無料の領域に保存しておくっていうので問題ないと思うので、その価格が無料である、価格差があるというところも一つ大きなメリットになっていると思います。とは言ってもね、Google ドキュメントがいくらすごくても日本のこの社会だとまだ若干やっぱりマイクロソフトオフィスが主流、若干じゃないかな、マイクロソフトオフィスが主流っていうところがあると思います。なのでそのオフィスとの互換性がないと心配だよっていうふうに思うこともあるんだろうと思うし、すごく納得します。ということでここからは手元の Chromebook、これはレノボのデュエットというモデルですけれども、このモデルを使って3つの具体的なケースを検証していきたいと思います。これは僕がね、会社員経験の中で、まあ、プライベートの作業、まあ、個人で買うというイメージでね、プライベートの作業だったらオフィスはこんな使い方をするだろうなというようなケースを3つ考えてみましたので、それを検証していきますね。でまず1つ目のケースが、今購入を検討している家電の価格と性能を比較するというケースですね。これはマイクロソフトだったら Excel を使うと思うんですけれども、 Google だったら Google スプレッドシートというものを使います。ここがどういうふうに使い合うかみたいな感じの検証です。で2つ目が、友達の結婚式のためにスライドショーを作るというケースです。余興を任されて、でなんか昔のね、友達の友達たちから写真をもらってきて、でスライドショーにして会場で流すみたいな、そんな作業なんですけれども、これをやるために、普通マイクロソフトだったらパワーポイントを使うけれども、 Google だったら Google スライドを使うという、まあ、そういった互換というか そこのテストです。で3つ目のケースが、ワードでダウンロードしてきた市民運動場の利用申請書に記入をしてメールで送り返すというケースですね。これは、普通はマイクロソフトワードなんですけれども、今回は Google ドキュメントを使います。ダウンロードしてくるドキュメント自体がマイクロソフトのワードの形式になっているので、そこら辺の互換性とかも大丈夫かなということをチェックしたいと思います。でもちろんね、他にもいろんなケースがあると思います。あくまで僕がこうそれぞれのソフトウェアで自分が思い浮かぶこんな使い方があるかなという部分をちょっとケースで出してみたんですけれども、もしね、皆さんの方でこんなことも検証したらいいのにっていうものがあったら、ぜひコメント欄で教えていただければ、まあ、ちょっと面白そうだなと思うものがあれば僕がチャレンジしてみたいなと思います。それではね、順番に試していきたいと思います。でまずケース1ですね、今購入を検討している家電の価格と性能を比較するということで、まあ、今回は試しに今使っている掃除機がそろそろダメになってきたから買い替えたいというケースを検討してみましょう。でいくつかの掃除機をリサーチしてきて、2人家族とかかな、3人家族とかかな、まあ、ちょっと家族で暮らしているこの部屋に我が家のニーズに合うというものを決めたいと思います。家庭です。で使うのは Google スプレッドシートです。実際の作業はまず Google スプレッドシートでファイルを作成するところから始まりました。この時 Android OS のアプリとしてソフトを開く方法もありますが、個人的にはそのままブラウザ版を使う方が便利だと思います。ファイルを作成したら、左側にメーカーのサイトや価格コムの情報を開きながら、スプレッドシートに情報をまとめていきます。この時、コントロール B で文字を太くしたり、セル内で Alt プラス Enter で改行をしたり、罫線を引いたり、背景色をつけながら表を見やすくしていきましょう。全部 Google スプレッドシートでできます。例えば家族とファイルを共有する場合、表には画像を入れた方が分かりやすいと思います。その場合はイコールイメージ URL を記載すると直接画像を挿入することができます。後から参照元をたどりたい場合に備えてリンクも入れましょう。リンクを設置したいセルにカーソルを合わせてコントロールプラス K を押すとリンクを設置できるウィンドウが開きます。ということで無事に表が完成しました。で次にケース2ですね。友達の結婚式の手伝いでスライドショーを作るというケースをやってみましょう。こういうのを頼まれがちな人っていますよね。で今回の検証に使うのは Google スライドです。
まず Google ドライブの中で Google スライドのファイルを作ります。ファイルに名前を付けたら Gmail でみんなから送ってもらった画像をダウンロードしましょう。ダウンロードした写真はすべて Chromebook 内のファイルの中に格納されます。 Google スライドに戻り、ファイルの中の画像を配置していきます。ツールバーの中の画像のマークをクリックして、パソコンからアップロードをクリックするとファイルの中の画像を選択できます。簡単です。配置し終えたら、画像の上にテキストを、最初のページにタイトルを記入します。フォントも自由に選んでください。最後にアニメーションをつけていきましょう。ツールバーの表示をクリックして、モーションをクリックすると、選択したテキストにアニメーションをつけることができます。ここではフェードを選びました。次にページごとの切り替えにもアニメーションをつけます。先ほど開いたモーションのウィンドウの中に、スライドの移行という項目があります。ここで今回はまたフェードを選択します。すると、スライドの間がじわっと切り替わるようになります。ということで、アニメーションも無事に設置できて、スライド作りが無事に完了です。で、最後にケース3ですね。プライベートでもたまに遭遇するのが、何かの申請書を Excel とか Word の形式で落としてきて、PDF で書き込んで提出しなければいけないという事例ですね。これはこれまでのケースと比較してもかなり簡単なタスクではあるんですけれども、逆に互換性という意味では表示崩れなどがあると面倒だったりするケースです。で、今回はネットで適当に探してきた大阪府枚方市の運動広場の申請書を、申し込み書を Google ドキュメントで開いて書き込んで、 Word 形式と PDF 形式でそれぞれ提出できるかということをやってみたいと思います。まず、枚方市のウェブサイトから Word ファイルをダウンロードします。ダウンロードしたファイルは先ほどと同じようにファイルの中に入るので、ダブルクリックで開くと、まずは Word のプレビューモードが開きます。そこでツールバーのファイルの中の Google ドキュメントとして保存をクリックすると、Google ドライブの中に Google ドキュメントとしてファイルが保存されて、そのファイルが開きます。そしたらとにかく空欄に記入していきます。今回の場合、表示崩れもなく何も問題なくスムーズに記載していくことができました。記入が完了したら、ツールバーのファイルをクリックして、ダウンロードの中から Word や PDF の形式を選びましょう。書き出したファイルはまたファイルの中のダウンロードに格納されます。最後に PDF でも Word でもいいので、ファイルをメールに添付して送信すれば申し込み完了です。ということで、実際に検証をしてみますと、僕が今使っているこの Google Lenovo の Chromebook Duet というモデルだと若干引っかかりがあるなということを分かりました。特に2つ目の検証の Google スライドで写真いろいろやったりするときにカカカカカって引っかかるなというような感じはしました。でも、これはちょっと言わなきゃいけないことがあって、まず第一に、こう外部モニターに接続しながらやってたので、それでもマシンパワー食ってたっていうことと、あと何よりも、画面キャプチャー、スクリーンキャプチャーを撮影しながら作業していたので、ここが大きなハンデになってると思います。それがなかったらもっともっとサクサクできてたと思います。でも、それ以外には何一つ気になることってありませんでした。僕はね、以前から Google ドキュメント使ってきたので、普通にできるっていうふうに信じてたんですけれども、こういった感じで使用用途を明確に決めて、それを検証していくという検証スタイルでも何も問題がなかったというふうに思います。初級レベルのオフィスでやりたいようなことは、ここの Chromebook とあと Google ドキュメントを使えば余裕でできちゃうんじゃないかなというふうに思いました。多分ね、マシンとしてはもう一つ価格帯を上げて、6万円7万円ぐらいするようなモデル、そして Intel Core i3 とかが入っているモデルを購入していくと、もっともっとサクサクで作業できるようになっていくんじゃないかなと思いました。
ということで、最初にも言ったんですけれども、他にもこんな用途で検証してみてほしいなみたいなのがあれば、面白そうなのはピックアップして、また次回検証してみたいなと思いますので、よかったらアイデアください。僕もね、なんかちょっと迷ってるんだけど、もうちょっといい Chromebook 買ってその検証をするっていうこともやってみたいなとは思ってます。おすすめの機種とかがあればそれもぜひ教えてください。本当は US 配列があるやつが良くて、価格がさっき言ったように6万円から7万円ぐらいの、その Chromebook としての一番ベストなレンジの価格帯でおすすめがあればぜひ教えてほしいです。はい、ということで、そんな感じで本日の動画は以上になります。実際に検証してみてね、より自信を持って Chromebook おすすめできるなというふうに思いました。で、最後にちょっと愚痴を言うと、いろんな欠点もあって、なんか他に僕が買いたいような Chromebook っていうのが国内未発売のものが多すぎたりとかして、なんかChromebook に対するワクワク感っていうのがちょっと薄れている自分もいるんですけれども、一方でその Chromebook としての良さという ChromeOS としての良さみたいな、そこはまたそこで引き続きある、なんだろうな、左右されないものとして確固たるものがあるので、楽しむところは楽しみながら、皆さんにレコメンドしてもらうところはレコメンドしてもらいながら、これからも Chromebook は Chromebook で楽しんでいきたいなと思います。最近ね、日本で Chromebook 浸透してきたみたいなので、もっといいモデルがね、日本に上陸してくれたらいいなと思うんですけどもね。そんな感じで本日の動画は以上になります。ソーシャルメディアは Twitter、Instagram、レオ東山でやってますのでフォローしてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。じゃあね、バイバーイ。